不動産屋さんの会談です。土地建物の立地の重要性は、まず自分の住居、次に職場になりますが、その次あたりに旅行などで宿泊するホテルや旅館になるかもしれません。これは若い頃に映画の照明係をしていた男性の方からいただいたお話です。その方を村井さんとお呼びしますが、今から数十年前、それは村井さんがまだ30代の頃の体験でした。当時はよく映画の撮影ロケ地で関東の古いホテルや旅館を利用することがあったそうです。ある日の午後遅く、いつものように映画撮影で村井さんは照明係として撮影場所の千葉県房総半島にある海辺のホテルに行きました。そこは映画の内容から海岸沿いのホテルということでロケ地に選ばれたようでした。ただホテルといっても名ばかりで、古いくたびれた旅館という感じでした。そして撮影で使用するわけですから、ホテルの経営陣とも打ち合わせをしますが、どうやらそこは家族経営のようでした。さて、そんなことよりまだ若い下っ端の村井さんは早く照明機材を撮影現場に運んでセットしなくてはなりません。もう辺りは暗くなり、撮影開始の深夜過ぎまでに全ての準備を完了しておく必要がありました。その準備の中に若い村井さんがやらなくてはならない重要な仕事があったそうです。それは照明などの機材に使用する電源を特別に施設の主源電から確保することでした。ホテルのインフラはかなり古いものでしたので、電源を取るときは一旦全館の電気をストップしなくてはなりません。そこで撮影が始まる時間ギリギリの夜遅くに作業することになりました。辺りもとっぷり暮れた時間になり、村井さんは昼間下見をした主電源のある部屋に入りました。そこは狭い簡素な和室で、客室ではなく珍しく使用していない部屋のように見えました。でもふと村井さんは、ここはその昔女中さんたちが寝泊まりをしていた部屋だったのではないかと、そんなイメージが浮かんできたそうです。今では普通配電盤はブレーカーですが、そんな古いホテルですから、そこには主観と書かれた電源の箱がありました。中を見るとブレーカーではないので、古いナイフスイッチだったそうです。そのナイフスイッチのレバーを下げると、ホテル全館の主電源が落ちることになり、初めて電源を取る作業ができるのです。ただそうなると建物すべてが暗闇になってしまいます。村井さんは意を決してナイフスイッチのレバーを下げました。すると明るかった館内がパッと一瞬で真っ暗闇になり、暗黒の世界になりました。そこで村井さんは素早く、今のようにマグライトがなかったので懐中電灯を口にくわえました。そして手元を照らし、急いで200ボルトから電源を取る必要がありました。これはとても緊張を強いる作業で、間違うと感電死してしまうので、落ち着いてでも早く確実にしなくてはなりません。そんな暗闇の中でした。手先を動かしながらも、村井さんはふと自分の真後ろに誰かがいる気配がしたそうです。まさかと思い作業に集中するも、やっぱり誰かいると感じました。それと同時に村井さんの背筋に冷たいものが走りました。すると背後にいるその何かは、スーッと村井さんに息がかかるくらいに近寄ってきたのが分かったそうです。でも電源をいちくる手を止めるわけにはいきません。冷や汗をかきながら村井さんは作業を続けると、だんだん背後にいるもののイメージが伝わってきました。それは2人で若い15か16くらいの少女たちのようでした。
でも明らかに生きている人ではありません。そしてその二人はじっと村井さんの肩越しから作業を見つめているようでした。早く逃げ出したい気持ちでいっぱいの村井さんでしたが、焦って間違えば大事故になるので必死に震える手で作業を終えたそうです。そして素早くナイフスイッチのレバーを上に上げると、パッと一瞬で部屋も館内も明るくなり、それと同時に村井さんの後ろにいた霊の気配も消えていました。村井さんは安堵の深いため息をしながら、もうこんな場所はこりごりだ、撮影を終えたらさっさと帰ろうと思ったそうです。そしてその夜の撮影は無事終了し、村井さんは東京の自宅に戻りました。それからしばらくは村井さんは他の撮影の仕事に忙しく、千葉のあのホテルのことはすっかり忘れていました。ところがそんなある夜のこと、村井さんは不思議な夢を見たそうです。それは少し前に行ったあの千葉の房総のホテルが夢に出てきたのです。夢では少し俯瞰する感じでそのホテルの全景が見えたのですが、そこには昔の日本陸軍の将校がいました。そして夢の中ではその将校のピカピカに磨かれた半長靴がとても印象的だったそうです。村井さんは目が覚めると妙な夢を見たなぁと思いました。そしてそれから数日後、また別の映画の撮影でロケ地に行くことになりました。そこも関東でその場所での撮影はスムーズに終わり、そのままその日のうちに撮影スタッフは次のロケ地に移動することになりました。村井さんは移動中のバスの中でついうとうとと眠ってしまったそうです。そしてふと目が覚めると、そこはあの怖い体験をした例の千葉の房総のホテルでした。次のロケ地がまたこの同じホテルだったので、村井さんは勘弁してくれと思いました。さて到着後、しぶしぶ村井さんは照明のセットの準備を始めたそうです。そして一段落した時に事件が起きました。なんと映画の主演の女優が未遂を図ったのです。目の前の海に身を投げたのですが、すぐに助けられ無事でした。そんな騒ぎのせいでその日は急遽撮影は中止になり、翌日の深夜からになりました。どういうわけか村井さんは長居をしたくないホテルに足止めさせられてしまい、仕方なく館内を散策することにしました。昼間なのに古いホテルは薄暗く、経年劣化した独特の空気感がありました。すると村井さんは受付カウンターで偶然にカラーのイラストの絵が描いてある古い印刷物を見つけました。すると村井さんはおやっと思いました。そのイラストはホテルの全景が描かれていたのですが、その中に村井さんが見た夢と同じピカピカの半長靴を履いた日本の陸軍将校も描かれていたのです。この時村井さんは、あの夢は自分がこのホテルに再び来ることになるという予知夢だったのかもしれないと思いました。後にこのホテルは戦前と戦時中、海兵陸士の将校の専用の宿泊施設だったことが分かりました。さてその夜の撮影直前です。若い村井さんは再び照明機材の電源を取らなくてはなりませんでした。いやでもまた女中部屋に入って主電源のナイフスイッチのレバーを下に下げなくてはなりません。前回のことが頭をよぎり嫌な予感がしたのですが、やらないわけにはいかないのです。仕方なくレバーを下げると、その途端また全館が暗闇になりました。
村井さんは余計なことは考えないようにしてすぐに懐中電灯を口にくわえて前回と同じ手順で電源を取る作業を始めました。すると嫌な予感は当たったようです。じわじわと暗闇の背後に再び誰かの気配がしてきたそうです。それも前回よりはるかに強い気配で、あの2人の10代の少女だとすぐ分かりました。村井さんは必死で恐怖に耐えながら危険な作業を続けていると、また背後の2人は村井さんの真後ろにぴったり近づいてきたそうです。真後ろから幽霊2人に見つめられながら村井さんは恐怖に耐えて作業し、電源を取り終えると間髪を入れずにすぐレバーを上げました。すると一瞬にして元の明るい部屋に戻り、霊の気配も嘘のようになくなりました。村井さんは手に汗をぐっしょりかいていたそうです。そして落ち着いてくると、村井さんはもう二度とこのホテルでの仕事はやらないと決めたということでした。でも理由は分かりませんが、2回も間をさほど空けずに同じ場所に来たことと、あの奇妙な夢を見たことは、自分の方がこのホテルに引き寄せられているのではと感じたそうです。そして不可解なことは、このホテルを経営する家族はこの建物に住んでいるのですが、話によると日が暮れて辺りが暗くなると絶対に姿を現さないということでした。今現在はもうこのホテルは取り壊されてないそうで、村井さんはもう自分が呼ばれることはないのでほっとしていると言っていました。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。